おいしょ、入れますか。自動構成やりましょう。パワーエアコン入れることになりました。で虫ですね。ハイローの虫を交換します。まあこれは任意ではありますけど、ちょっと種が結構大きめだったな、ちょっと分かんないですけどね。なんでパワーエアコンも入れるしもったいないんで、ただ1個、税込みだと500円ぐらいしなかったかな、確か。ちょっと高いんですけど、ただこれまた前どこのかな、ストレートだったかな、買いましたけど漏れるんでやめた方がいいです。なんで僕はもうトヨタ純正のブッシュを使うことにしております。自動コースにエンジンが止まっていることを確認してください。30分の3分の缶で入れて320だからパワーエアコンが20だから OK。 スタートボタンを押してください。教えておいた。はい OK。 コースの説明。はい、よし。ピッピッピッって毎回来るんだよね。コースの回収を始めます。よし、ちょっとお休みしようかな。